どうも、ドズルです。さあ今日もね、シャドーバースやっていきたいと思います。今日はアグロネクロということで、ネクロマンサーの速攻型の、デッキを紹介していきたいなと思います。先日ね、生放送の方で、シャドーバースのね、生放送でこのみさんという生主の方に教えていただいた、デッキでございます。結構ね、早くて強いデッキとなっているのでおすすめです。さあということでやっていきましょう。マリガンはね、いつも通り2コスト22のフォロワー最優先、6枚入ってますので、最優先で引いていきます。今回はロイヤル相手ということでね、序盤の場の制圧がいかにできるかっていうのが、重要になってくるポイントだと思いますが、今日はね、シャドーバース、なんて言うんだろう、コメントをね、読んでいたら、ドズルさんすごい焦って喋ってますね。すごい喋りすぎですみたいなね、コメントいただいていたので、今日はちょっとゆっくりめにね、喋っていきたいと思います。なんか要点をね、喋っていけたらなと思っております。結構難しいんですよね。こう喋りたいことが多すぎるんで、シャドーバースに関しては特に私自身もこうなんて言うんだろう、知識がねまだ全然蓄積されていなくて、こうなんて言うんだろうな、喋らないとっていう感じになっているので、まあ一つの動画でね、一つでも、皆さんにお伝えできることがね、増えていけばなと思っておりますので、よろしくお願いいたします。さあということで序盤ね、今レッサマミ2つ並べていったんですけれども、ここで注意すべき点は、先ほども言ったように、まあ、ルイヤル相手なんでね、場の制圧という意味でも、ここはもうちゃんと場を、整理していく、ここはしっかりトレードしていくっていう考え方が重要になってくるかなと思います。ロイヤル相手に例えば今フェイスを殴っていると、この後にね、兵士を強化する、カードが出てきて、指揮官が出てきて、こちらの、まあ、状況が不利になってしまうこともあり得るので、まあ、ロイヤル相手の時はね、場を除去できる時はどんどん除去していってっていう戦い方が、まあ、一番いいのかなといったところですね。フェイスとアグロの違いっていうのがあって、フェイスっていうのはもう何があってもフェイスを狙っていくんですね。フェイス殴れるときは。でアグロっていうのは、まあ、速攻型なんですけれども、状況に応じてさっきみたいに、ね、場のフォロワーを攻撃したりっていうこともあるので、まあ、アグロネクロとフェイスネクロっていうのはまた違う。フェイスネクロってあんま聞いたことないけどね。アグロネクロだからといってフェイスを絶対殴らなければいけないということではありません。さあここでケロベロス進化して相手を殴っていきましょうかね。今選択肢としては、手札にね、いたずらなネクロマンサーあったので、いたずらなネクロマンサー進化で殴っていくっていうことも、可能だったんですけれども、ケロベロス進化で殴っていくことによって、場にねケロベロスを残すことができて、お、除去カード入れてますね。ちゃんとロイヤル除去カードあんまり入れてるデッキが少ないので、今みたいな展開だとね、手元にクイックブレーダーがないと、進化を使わざるを得ない状況に追い込めます。なんで相手のヒーローに対してね、なんて言うんだろう、相手のヒーローによって、どれを進化させていくのかなんかもね、よくよく考えながらプレイするとすごく、面白くなってくるんじゃないかなと思います。結構ね、こう動画のコメントとかも読んでいると、まあ、ロイヤルはね全く頭使わないとかね、ネクロは、あ、ネクロじゃない、なんだったっけ、エルフか、エルフもね全く頭使わないから面白くないっていうコメント結構あるんですけれども、私はね、まあ、カードゲーム初心者っていうこともあってかもしれないんですけれども、まあいろいろ考えながらねプレイすることによって若干こう上達してきたのかなというところで、さあここ重要な盤面ですが、負の嵐むっちゃ刺さりますね。ここよしよしよし、この状況を作るとね、やっぱロイヤルに対しては強いですよね。この負の嵐が、ロイヤルに対してもですし、同じネクロマンサーに対してもね、ネクロマンサーの死の祝福なんかにもね、非常に刺さります。さあということで、ここまで、かなりいい感じに進んでいっていて、相手も進化1回ずつ、残している状況ですね。さあここでヴァンガードか、ヴァンガードからの、不屈の兵士、まあ、こちらはね今手札的にはファントムハウルもあるので、さあどうしていこうかな。この後もう顔面殴りでいけそうかな。まあでもしっかり場を整理していくことも重要ですね。先ほど言ったようにこの後政治コマンダーとかをね出されてしまって、一気に盤面ひっくり返されるっていうこともあるので、まあ、せっかく優勢取れているんでね、さあこうどうしようかな。ここここ重要な気がする。ここ一回場を整理しといて、さあここソウルコンバーションで、ドローするか、もしくはねスケルトンで殴りに行ってもいいな。スケルトン進化で殴って、ファントムハウルでフェイス殴りに行きましょうか。ファントムハウルでもちろんヴァンガードを処理していってもいいんですけれども、まあ、スケルトンを進化させることによって、まあ、次のターンね、相手をかなりピンチに立たせるっていうか、
相手に、ね、プレッシャーを与えることができます。さあファントムハウルで、4ダメ、そしてデモンズストライクで3ダメを加えることによって、残りダメージ残り4になりますよね。で残り4っていうのはこうネクロマンサーだと、ね、すごい取りやすい数字なんですよね。カースドジェネラルが手元にあったらもうその時点で、試合終了ですし、あとはあのケロベロスなんかもね、偶数で 2-2 の耳ここがあるので結構4で、ライフ留めておくっていうのはちょっと、いいポイントになるのかもしれません。さあここでクイックブレーダー、ここは多分処理してくるか、スケルトン処理してきますね。さあこの後どうしていこうかな、相手は政治コマンダーだけが場に残った状態で、スカルビースト、スカルビーストちょっと、ソウルコンバージョンで、やっつけてドローしていきましょう。さあドローで、ラピッドネクロマンサー来ましたね。このラピッドネクロマンサーを置いとくと、また相手にね、リーダーに確実に2ダメージ与えれるので、あともう引くべきキャラクターは、カーソルジェネラルもしくはケロベラス、この2種類が引ければもう私の勝ち確ですね。さあ相手はここで乙姫展開、さあ次かその次ぐらいで処理していかないと厳しいかもな。さあ何が来る、オッケー、ケロベロス来た。はい、ここでケロベロス来たので、耳ここゲットして、それで相手のリーダーを殴っていくと、まあ、さっきね、ネモンズストライクとあと何だったっけ、ファントムハウルで相手のリーダーをね、4に調整していたからこそここでケロベロスが引いて、決着がつけれたと、言った感じですね。さあそれでは、次行ってみましょう。よし、次2戦目です、やっていきたいと思います。お、相手はネクロマンサー同じですね。このアグロネクロのデッキを教えてもらったこのみさんという実況者はね、デッキとは別にまた一つねすごい重要な考え方を教えてもらって、でそれ何かっていうとね、リーサルという考え方です。でさっきあの私がね、相手のリーダーちょうど4削れるようにあのファントムハウルとあと何だったっけ、デモンズストライクか、デモンズストライク打ったと思うんですけれども、あと何点のダメージを相手に与えることができれば、致死に、致死っていうかそのリーサルにね届くかっていうのを常に意識して、プレイすることによって、まあ、そのデッキのね、使い方っていうのがすごく分かるようになりますよということを教えていただいたんですけれども、私もね意識するようになって若干、まあ、もちろんねまだプレイミスはすごいたくさんあると思うんですけれども、若干ね、見えてきました。見えてきたかどうか分かんないけれども、あの相手のリーダーをあと何点でやっつけようっていうのは相手もなんか一緒っぽいデッキですね。あのアグロネクロっぽいですね。このスカルビーストがいるとね、アグロネクロたるゆえんというかアグロネクロらしいんですけれども、さあどうしていこうかな。ここちょっと迷うけどラピッドネクロマンサーは展開でいいですかね。ちょっとねエンコンでや、マミーをやっつけるかどうか迷ったんですが、さあここで相手は地獄の解放者、ちょっときついですねこれね。やっぱ先行にこうやって場をしっかり取られてしまうとかなり、こちらとしてはきつい状況になっていくんですけれども、ちょっと我慢して頑張っていきましょうかね。ここはどうしようかな、エンコンを置くともったいないんでレッサーマミーと、スカルウィドウですかね。これでターンエンド、進化をここ使ってったとしてもどうせなんだろう、地獄の解放者とかに、ね、やられてしまうので、ここはちょっと進化使いませんでした。さあ相手はケロベロスか、ケロベロスは絶対ね相手の手札に耳ここがあと何枚残っているのかっていうのを常に意識しながら戦わないと、気づいたらねこっちのもうリーサルに届いてるっていう、あの、まあ、敵がね、何点出せるか何打点出せるかっていうのは常に意識しながら戦っていくと、いいかもしれません。さあまずエンコンで相手のケロベロスやっつけて、さあここどうしていこうかな、スケルトンナイト、いや違うな、ここはちょっと相手の地獄の解放者まで、処理したいので、エンコンを使ってね、相手の地獄の解放者処理してさらに、スカルビーズの進化で殴っていきましょうかね。まあ、相手との、ね、進化の数が空いちゃってもなんですし、私自身も、ね、手札があんまりないのでとりあえずここで、相手の場を一回一掃しといて、次の出方を見たいと思います。さあどうだろう、ここからの引き重要になってきますね。相手の方がかなり手札があるんだけど、まあ、相手耳ここが、ね、入っているので私もちょっとケロベロス引きたいなというところで、相手また地獄の解放者、地獄の解放者はねやっぱすごいいいカードですよね。いいカードっていうか優秀なカードですよね。さあこの後相手は2コストで何か出してくるか思考中になってるけど、あ、何も出してこなかった。とりあえずここ地獄の解放者はそっとしといて、
ほっとしといていいですよね。スカル移動とスケルトンナイト全て手札を出して、殴っていこう。ガツガツ殴っていきます。ここはフェイスを。さあここまでほとんど互角の戦いをやっているんですけれども、若干私の方が有利かな。進化権が1回分ある、1回分残っていますし、若干私の方が有利かなといったところですが、油断はまだまだできません。さあここで負の嵐、一掃されましたね。一掃されてケロベルスが来ました。いやきついな、ここちょっと今の負の嵐はぐさっと刺さってしまいましたが、ケロベルス2枚来たけど、ケロベルス2枚来ましたね。ここはちょっとチャンスですよ。まあね、いかにケロベルス引けるかっていうところあるんですよね。ネクロマンサーすごい優秀なレジェンドカードなので、まあ、むしろね、逆にこのネクロマンサーのデッキっていうのはレジェンドカードがね、ケロベロスしか入ってないので案外安く作れるんですよね。ロイヤルよりも安く作れるアグロ系のデッキとして、まあ、かなり安定したデッキではあるので、一つおすすめですね。さあここどうしていこう。ケロベロス出してレッサーマミーも出しましょうかね。失踪つけれるのか、どうしようかな。ケロベロスとレッサーマミーを出すか、もしくはケロベロス出してで耳ここ使っていくのか。とりあえずケロベロス出して進化させて、あこれどっちも厄介だな、どっちも厄介ですね。地獄の解放者殴ってもあれだし、ここはちょっと待ってよ、いい方法ないかな。レッサーマミーを出し、どっちもダメか。ミミーで地獄、どっちがいいんだろう、わかんない。とりあえず左殴っとこうか。左を、ケロベロス殴って、それでいいかな。ターンエンドですかね。あとレッサーマミーを出して、フェイス殴って終わりかな。ここ地獄の解放者をリッチにしてしまっても、特にメリットはないので、とりあえずそっとしておくことにしました。さあこの後相手どう出てくるか、ちょっとここ怖いな。ここあっさりとケロベロス処理してきたらすごい嬉しいんですが、デッドリード、珍しいカード入れてますね。あとはファントムハウルか。ファントムハウルでケロベロス処理でしょうね。でレッサーマミもそのまま処理してくるかな。処理してきましたね。このあと私はケロベロスを手元に持っているので、進化権フルに使っていってどうしようかな。ケロベロスで、あーでもどうだろう、死の祝福も来ましたね。ここはちょっとシールド貼っときましょうか。死の祝福置いといて、とりあえずフォロワー一体やっつけときます。さあここでターンエンド、進化して殴る意味はないですね。進化権一回しっかり有効に使っていきたいですね。相手がもうもしかしたらリーサルに届きつつあるのかもしれないんで、とりあえず死の祝福でね、しっかりとシールド貼りました。ここで地獄の解放者やられてリッチ登場。さあリッチのやり方なんですけれども、今手元にねケロベロスがあるので、どうしようかな。ケロベロス耳ここ計3枚か。ここもうリーサル届かないかな。さあここで相手は耳使ってきましたね、1枚。さあそして相手も同じく死の祝福、さあしっかりとシールド貼ってきます。ここはちょっと面白い戦いになってきたな。うわー、しかも悩ましいカード来た。働き来ましたね。これはゴブリンマウントデーモン、ゴブリンマウントデーモン出しちゃうとシールドがせっかくね貼ったの意味なくなるので、とりあえず、ケロベロス出して、ケロベロス進化かな。ここはもう進化使ってって、シールド1枚破っときましょうかね。でさらに、ココ使って、シールド持ちにね攻撃力アップさせて相手のシールドもう1枚破りつつがいいかな。とりあえず進化で殴る。相手のリッチ処理する方法はないので、ココですかね。ここはもうココをシールド持ちにつけて、耳が1枚か、ココをつけて殴ると。あと一番左のやつはそのままに置いときましょうかね。シールド持ちをリッチに破らせる意味でもここでターンエンドしとくべきかな。とりあえず耳で相手のリーダーやっつけて、さあと10か。10だとリーサル的には届きますね。もし次相手が、こっちのシールド持ち2枚を処理してこなければ、私の勝利が確定。私ね今手元に守護持ちで、ゴブリンマウントデーモンもあるので、さあここでゴーストで処理してくるか。うまいですね、ここら辺ゴーストで処理してくるあたり。さあそしてフェイスかな。やばい、もしかして、いや大丈夫だ。よし、ここはフェイスで来ました。
さあここどうしていこうかな。そろそろこっちもやばいですね。さあそしてファントムハウルか。おこれはどうだろう。ここが 2打点でしょ。ファントムハウルで相手のシールドは破れる、破れるけど全然届きはしませんね。これどうしていくべきかな。ファントムハウルはもう使ってって間違いないと思うんですけれども、どう使っていくかですね。まあ、ここで強化して相手を殴って、ちょっと難しいなここは。まあ、相手のリッチをやっつけないとどちらにしろこっちの負けなんで、とりあえずファントムハウルでゴースト出して、そして強化 C の相手のシールド持ちを破ると。ここまではもう間違いないですよね。どうせ決着はつけれないんで。そしてどうしようかな。ここゴブリンマウントデーモン出すんであれば、もうどっちにしろねケロベロスもやられてしまうので、ここはリッチかな。リッチでやっつけといて、さらにマミーもやっつけて顔面一発殴ってからのゴブリンマウントデーモン、しかもきっちりコスト、PP 使い切りましたね。よし、あとはもうお互い手札0枚、引き合いですね。引き合いになりました。まあ、アグロネクロ同士なんでね、お互いなんて言うんだろう、 PP10 になることは想定していないと思うので、まあ、こういった戦いになっても仕方ないのかなというところで、いいですね、ラピッドネクロマンサー、いいカードが引けた。さあそして、ゴブリンマウントデーモンで3ダメージ与えて、よし次のターンどちらもやられなければ私の勝ち。さあ何が来る。おケロベロスか。やられますね。いや相手もなかなかしぶとい。さあここでケロベロスを引いてきました。そしてミミとここで一体やられ、ラピッドネクロマンサーやられて、うわ今相手が例えばスカルウィドウとかだったらね、私の勝ち確定していたんですが、さあここでゴビマンテデーモン殴ってきます。さあ残り4点。おファントマウル来た。これで私の勝ちかな。4体出して殴り、よし勝った。はい、ということで最後の引き合いとかね結構面白かったんですけれども、まあ、本来はねこのアグロネクロっていうあのデッキの戦い方としてはもう大体8ターン目ぐらいまでにね、決着をつけるすごい速攻型の、戦術となっております。さあということでね、ポイントとしてはやっぱり最後きっちりと収めていく、カースドソルジャーだったり、もしくはね死の祝福だったりが、結構ロイヤル対策とかにもなってね、シールド持ちとして厄介ですし、あとファントムハウルとかケロブロスとか、まあ、いろんなねカードがその要所要所で使っていけるデッキとなっておりますので、あのロイヤルほどやっぱりあの強くないというか、ロイヤルほど圧倒的ではないんですけれども、アグロ系ではねすごい強いデッキで、なおかつロイヤルよりも安く作れると思うので、まあね、気になる方は作ってみてください。はい、ということで今日はアグロネクロマンサーでございました。また次の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。今日もご視聴ありがとうございました。今月のエンディング CM、ゲームウォレットのご紹介です。このゲームウォレット、サイトとなっているんですが、どういったサイトかっていうとね、アプリの課金を非常にお得にしてくれる、サイトでございます。例えばね、私もクラクラクラロア、シャドーバース、オセロニア、ポケモン GO といろんなアプリにね、課金して遊んでいるんですけれども、この課金をする際にね、このゲームウォレットを経由すると、なんと 5%、コインとして還元されます。使い方は非常に簡単で、こちらピンクのボタンを押していただくとアプリに飛びます。で、そのアプリでいつも通りね、課金をしていただくと、なんともう反映されているんですね。交換する際はね、iTunes カードもしくは Amazon ギフトカードなんか自分の用途に合わせて、なんと500ポイントから交換することができるので、まあ、用途に合わせてね、そのまま課金のプラスアルファにしたり、もしくはね、Amazon カードでなんか好きなものを買ったりっていう使い方ができます。ポイントを交換したら、その場でね、コードとして使用できるので、非常にスムーズですね。さらに今回、私の動画の説明欄から飛んでこちらのゲームウォレットに登録してくれた方限定で100コイン分ね、コインをプレゼントしてくれるということなので、ぜひともこの機会にねゲームウォレット使ってみてください。それでは今日の動画はここまで、また次の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。